まりましたダンサートーク、ダンサー好きママダンサー MC のさやかです。よろしくお願いします。本日はですね、過去に出てくれたゲストさんのもとへサプライズ突撃企画でございます。 YouTuber っぽい急に YouTuber っぽいですね。どういうことかと言いますとですね、第2回目のゲストで出ていただいたマザー静香さんという、ね、方がいらっしゃいましたよね。まあ、渋谷をね歩いたことある人はこちらの広告を見たことがある子も多いんじゃないかと思います。イヤホンのね、坊主のね、こちらの広告も、宣伝しておりますモデルさんでございます。すごいですよね。そんなね静香さんがね、今年ねスタジオをオープンされたんですよ。そちらの方にまだね、まあコロナ禍とかいろいろありましてお祝いに行けてないんですね。ね、オープンおめでとうっていうところに行けてないので、でね、今日ねたまたまスケジュールが私空きまして、ちょっと今日静香さんのレッスン受けに行こうかなって思ったんですよね。受けに行くプラス、これはお祝いもできてなかったからちょっとお祝いしたいなっていうところと、おそらく今日がねオープンして半年記念日、ハーフバースデーでございますみたいな感じなんですよ。めっちゃ祝えるじゃんみたいな日になって思って、これは YouTuber 的にはもう突撃するしかないんじゃないみたいな思いましたので、ちょっとね静香さんの好きなものとかをね、このようにストーリーとか見てたら、あのこういうものが好きなんじゃないかとかねあげてらしたので、今日はいろんなサプライズでプレゼントを持ってですね、あのきっちりレッスンもちょっと受けようかなと思ってるので、全くアポ取っておりません静香さんに。あのなのでね、ちょっとスタジオの中撮影できませんって言われたらお蔵入りみたいな感じなんですけれども、はい、どうなるか分かりませんけれども、まあね、静香さん優しいんで、あのおそらく撮影許可降りると思ってるんですけれども、先生ね、ちょっともう時間なのにちょっと子供は預けて、静香さんのスタジオに、ね、行こうと思ってるんで、ちょっと急ぎなんでございます。急がないといけないですね。急ごう急ごう。そしたら、静香さん待っててください。突撃行っちゃいます。はい、ちょっと今ですね、静香さんのスタジオに向かうんですけれども、なんかお花とかもあった方がいいかなと思ってちょっと買ってまいりまして、お花を持ってですね行こうかなと思います。時間がね結構ギリギリなんですよね。っていうのもちょっと2時半からのレッスンを私受けるんですけれども、その前にも静香さんリズムトレーニングのクラスをやってて、それが2時、20分までだから、クラスの入れ替え時間が10分しかないんですね。だからその10分の間にサプライズ突撃してのプレゼントお渡ししのちょっと撮影許可いただいていいですかっていうね、それもろもろ急に言わなあかんっていう、この10分で全部せなあかんっていうね、ちょっとドキドキ感はありますけれども、本当に申し訳ない、静香さん急すぎて急いで向かいたいと思います。間に合うかな、ちょっとギリギリです、時間がやばいです、やばいです、急いで、私急いで、来ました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 、よかったら、やば、嬉しい、ありがとうございます。
邪魔になるかもしれないですけど。嬉しい。ハッピーバースデーなんね。これ嬉しい。あ、オープンしてね。レンタルからのオープンしてからな。多分そのぐらい経ってるかも。いやー、もっとこう、ちょっともっと綺麗にしてくればよかった。もっと綺麗。あ、はいはいはい。あ、どうも。今日カメラ入りますから。どうも、おはようございます。よろしくお願いします。急にすいません。Every single day, I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I'm doing shit. みんなにお土産を送りますので、早く練習してください。いつもこういうスタイルの振りをやるんですか？はい。最近はそうですね。こっちからこっち。なんか今マハさんとチームのプロデュースをこう始まるから。強化メンバーの、あ、そうなんですね。今トレーニングに励んでて、今年18のおのののかになります。あ、しっかり自己紹介をできる。ありがとうございます。ありがとうございました。本当急にお邪魔しまして、すごい、すいません。本当に義理の母とは思えない、素晴らしい。めちゃくちゃ楽しいですね。でも楽しかった。ストレッチもなんか見たことないストレッチが多かったので、ぜひね、これに来てください。はいはいはい、何ですか、何かありますか。はい、体幹トレーナーとダンサー振付師、コラボワークショップします。はい、7月23日土曜日です。なんと150分たっぷりコース、イエーイ。こちらですね、普段ストレーニングしないようなことを、あ、ここ、こういうところ、こういうところが目覚めるのみたいな感じでですね、体を感じるっていうね、トレーニングをしていきます。その後に私のダンスが入っていくので、あれ、いつもより踊れてるみたいな感覚が、できるんじゃないでしょうか。ぜひぜひ皆さん待ってます。うわ、告知上手。そしてフラダンスショーチームダンスメンバー募集というわけでですね、こちらはリエ先生ですね、ディークリエイトのフラダンスの先生が、教えてくださってます。リエ先生と、レストランやステージで一緒に踊っていただきませんかっていう、はい、お食事しながら、そうです、お客様に対してすごい楽しくエンターテインメントしませんか、とにかく楽しみたい、日常に刺激を、OL さんでも OK っていうね、すごい皆さんどんな方でも大歓迎なので、ぜひぜひ来てください。わあ、さまざまジャンルが多方面ですね。面白いスタジオですね。はい、子供のクラスもやってます。そっちがね、ママたちね、ママたち待ってますよ。気になったんですよ。はい、なかなかねグローバルな感じで、ハーフキッズが結構揃っております。わお、さすが静香さんという感じがしますね。あ、本当ですか。受付で出会ったね、結構英語とね日本語が飛び交っているようなママたちと喋ってるので、ぜひぜひ子供たちもね、英語を学びながらダンスしたいみたいな方がいたら、ぜひ来てください。どんな方でも OK です。日本語 OK、もう大丈夫です。
わかりました。めちゃくちゃ楽しいんでね、ぜひ皆さんお越しくださいということで、かっこいいスタジオなんで、これからも楽しみにしております。というわけでですね、初突撃終了でございます。いやー、やっぱりマザー静香さんいい方でしたね。めちゃくちゃいい方でございました。もう撮影許可もすぐ出していただいて、生徒さんの方をびっくりさせてしまって申し訳ない、申し訳なかったですけれども、心よくお邪魔させていただいて、うるさい関西人行きました。本当すみません。いや、世界ともめちゃくちゃ楽しかったですね。体のことをすごい鍛えて、ワークアウトとかをねされてる方なので、ダンスのレッスンではあんまりやったことないストレッチとかも出てきてね、面白かったですね。ぜひね、お近くの方はですね、説明した概要欄の方にですね、あの静香さんのダンススタジオのホームページとかも貼っておきますので、ぜひ飛んで見てみてください。ではですね、今日の初突撃どうでしたでしょうか。またね、こういう突撃企画とか、あのゲストのあの人にもう一回会いに行ってみてほしいとかね、なんかいろんなリクエスト、こういうねのやってほしいとかリクエストございましたら、LINE 公式アカウントでぜひください。あのコメント DM くださいということで、はい、それでは引き続きダンサートークはですね、大好きなダンサーさんたちを紹介していきたいと思いますので、今後も頑張ってくださいと思ってくれた方は、ぜひチャンネル登録とグッドボタン、高評価も押していっていただけると嬉しいです。それでは子供のお迎えに行きます。